はい、こんにちは、大島です。はい、それではですね、今から、YouTube 動画の SEO について、お話ししたいと思います。はい、で実際ですね、まあ、私が、まああのプロモーション動画をこう作成しまして、こうご提供してもですね、結局その SEO をしなければ効果が半減してしまうという部分がありますので、今日はその設定方法と、まあ、概要ですねという部分を、まあ、教えていただきたいと思います。はい、では一緒にお渡しするですね、ものも PDF もありますので、そちらの方も、合わせて、こちらの方動画の方では、まあ、全体の概要と、まあ、ご挨拶みたいな感じでちょっとお話ししていただきたいと思いますので、まあ、詳しくは、PDF の方で、お願いいたします。はい、それではですね、今現状を、アメブロに、動画を貼っていると思うんですけども、結局こうアメブロがここにありまして、まあ、ここに YouTube の動画を貼っていたとしても、ここですね、今現状アメブロにこうアクセスが集まると、アメブロにアクセスが集まって、まあ、こう来店していただいたりとかっていうふうになっているとは思うんですけども、今現状ですね、アメブロに来店した人が動画を見てさらに来店する確率が上がると、はい、確率が上がっているという状態なわけで、この動画単品で集客ができているというところはあまりないと思います。はい、なので、まあ今回のこの動画はですね、このアメブロにあるアメブロで集客をそもそもしていて、それでこの成約率っていうんですけども、こう来店した時に成約率が上がるような動画を使ったマーケティングということではなくて、この動画単体でですね、この動画単体で検索エンジン、こう検索エンジンね、こうありますね、いっぱいこう、例えば Google とか Yahoo とか、Google とか Yahoo とかにこれが検索エンジンに直接表示されて、直接ここから来店されると、来店してもらえるというのが、まあ、YouTube 動画の SEO ということになります。はい、まあ、なので今日はここのですね、ここのここ直接来る方法、どうやったらこれがこの1ページ目とか、2ページ目とかあるんですけども、どうやったらここの検索の上位にこの単体の動画ね、単体動画がここに持ってこれるかという部分、これをお話ししたいと思います。はい、まあ概要としてはですね、主に、3つです。まあ本当に詳細は他の PDF と他の動画にも載せますんで、そちらを見ていただければと思うんですけども、まあ、概要はこんな感じですね。で基本的にこう、まあこう道具がありまして、まあ、ここに、タイトル、説明文、こうタグとありますね。でこれがすごく重要なわけです。でこれ全部、検索結果が上がる、全部検索が上がる要因です。これとこれとこれ、まあ簡単です。他のアメブロとかは全部記事、全ての記事、全てのタイトル、プロフィール、全てが SEO に完結してきます。まあ同じような感じでYouTube も同じで、これとこれとこれ全部SEO が関わってきます。はい、ね、なので、このキーワード、はい、アメブロの時にアメブロを作る時に、コンサルしてもらったと思うんですけども、アメブロを作る時に決めた、キーワード、その、ね、キーワードを、まあ、大体3から5個ですね、はい、3から5個をこうタイトルに入れて、まあ、多分おそらく、
地域、地域名、店名と、まあ、あとは、キーワードですね、多分地キーワード、多分この3つぐらいで作ってると思うんですけども、まあ、それをこうなるべくキャッチーなタイトルでつけていきたいなと。でここに入れるサムネイル、ここに入れるサムネイル画像の方もすでにお渡ししていると思いますので、この SEO 上位に表示されたときにこのサムネイル画像、この分かりやすい画像を見て、まあ、クリックすると。でここクリックして動画を見終わった後に、ここもしかしたら行ってみたいのかもしれないなと思ったら、ここ見るんですね。基本この下にこれがあるんです。これはスマホでもパソコンでも同じです。動画を見終わった後この下に説明文があります。これは見えません。あ、これ見える。これは見えません。このタグは見えないんですけども、基本的にタイトルと説明文が見えます。なのでこれ見て、もしここの店に行きたいと思った時に、ここに何もなかったらめっちゃ意味ないわけですね。ここにお店の情報とか、ここにブログに誘導する URL を貼ったりとか、いやこうお問い合わせ先とかメールアドレスとか、ここにないとほぼほぼ意味ありません。で今作ってもらっているアメブロのここに動画がある場合には、別にアメブロから入ってきたお客さんのこう見込み客をさらにこう濃く、もっと濃くするっていうんですけども、もっと来店するように意識づけるための動画で今基本的に使っていると思います。でここをやらないとこっち側のメリットが得られません。この YouTube で収穫するっていうメリットが得られません。で僕結構その動画を作ってお渡ししてますけども、これをやってない人が非常に多いので、まあ今回ですね、この動画を撮らせていただく、この特典をつけさせていただきたいなと。非常にもったいないです。本当に今動画はですね、SEO ですごい検索上位になることが多いです。でもただやってくださいっていうだけじゃ、まあなかなかですね、行動に移せない部分があるかなと思いましたので、まあ本日はですね、このどれだけ大切かという部分で、これをこの2つ、この3つやるかやらないかで、もう本当にこの検索エンジンですね、この検索エンジンの3ページ目、例えば12ページ分うちの3だったら、これをやるだけで1ページ目に来たりとかします、普通に。はい。で実際僕もその作った動画を自分の YouTube にアップして、まあそれはサンプルとしてですね、まあ別に特に SEO 対策をですねせずに、ただアップロードして、まあ自分の、まあ、商品の今までのそのラインナップとして載せてるんですけども、ついですね先ほど今日の、午前中にですね、自分のクライアントさんの、作ったやつを自分の YouTube にアップしてて、ふとした検索キーワードで検索したんですね。そしたら僕がサンプルとして上げていた動画があるキーワードで1ページ目の3つ目に切れたんですね。完全にそのキーワードではもう動画のライバルが全くいないということで、もう3ページ目ですからね、結構ビッグキーワードではそこまでニッチのキーワードじゃないんですけど、 それなのにもかかわらず、もう普通の一般的な他のサイト結構ごぼう抜きして、もう再生回数も25回ぐらいしかないのにもかかわらず検索エンジン3番目で来たんですね、1ページ目の。はい。なのでですね、ちょっともったいなすぎるなと思いまして、まあ、そのこう差し上げたクライアントさんの動画がここに来てれば問題ないんですけど、僕がサンプルで上げた動画が上に来てたんで、はい、それちょっとまずいなと思いまして、ちょっと緊急でですね、もったいないので、まあ、これを動画をですね話させていただいております。なのでですね、まあ、詳細、やり方の詳細と、まあ、あとはPDF と別のテクニカル動画がもありますので、そちらの方を見ながらですね、ぜひやっていただきたいなと思います。はい、それでは、ありがとうございました。